画でっきょんな。どもども、中年ゲーマーよろさんです。それではこちらもやっていきませう。ハッピーハロウィン2023、ロマンシングフェス、コーデリア編、ざっくり性能チェックのコーナーでございます。こちらのガチャでの新スタイルはコーデリア、雪だるま、アールブの3名。果たして今回実装の新スタイルの性能やいかに。それでは新スタイルざっくり性能チェックのコーナー、行くぞー。てなわけでまずはじめにチェックしていきますのはコーデリア。スタイルレベル50での補正値はこんな感じでございます。腕力が 122% プラス17とかなり高め、知力が 80% プラス 11% とまあまあ、他は精神が 85% といった感じです。コーデリアのアビリティについて、バトル開始時、自身にリフレッシュヒールチェーンを永続付与、後の倍数ターン終了時、自身のバットダンスの使用回数を1回復するバットアンコール。リフレッシュヒールチェーンは攻撃命中時にアイバフ症、魅力バフ症、HP 極小回復、BP 値回復を、自身とそれぞれランダムな味方生存者一体に付与。ウィーク攻撃の余ダメ特大アップ、非ダメ特大軽減。攻撃スキル命中時、インサイツニードルプラスで確定追撃。確率特大でニャクテリススティングで追撃するパシュートランサー。インサイツニードルプラスは死意欲突単体攻撃。体力デバフ中のおまけ付き。ニャクテリススティングは SSS 威力突単体攻撃。腕力デバフ台と体力デバフ台のおまけ付き。余ダメ極大アップ。火ダメ特大軽減の槍の極み。余ダメは常時プラス 30%。ウィーク攻撃時はさらにプラス 20%。火ダメは常時マイナス 51%。攻撃スキル命中時にインサイツニードルプラスで確定追撃。さらに 50% の確率でニャクテリススティングで追撃。バトル開始時に自身にリフレッシュヒールチェーンを付与。攻撃するたびにアイバフ症、魅力バフ症、HP 極小回復、BP 値回復を自身とランダムな味方生存者一体に付与。味方には効果ごとに対象がばらけますが、コーデリア自身は全ての効果を攻撃するたびに付与することができ、追撃もあるので複数回付与することが可能です。コーデリアのスキルについて、BP1 で使える C 威力突単体攻撃のインサイツニードルプラス。こちらは攻撃命中時、体力デバフ中のおまけ付き、BP6 で使える味方全体ファスト補助技のバットダンス。こちらは使用回数1回まで、味方生存者全員の腕力、知力、愛、魅力を中アップ。さらに味方生存者全員にリフレッシュヒールチェーン5回を3ターン付与の効果。BP10 で使える SSS 威力突単体攻撃のニャクテリススティング。こちらは攻撃命中時、腕力デバフ台と体力デバフ台のおまけ付き、バットダンスで味方全員の腕力、知力、愛、魅力を中アップ。さらにアビリティで自身に付与されるリフレッシュヒールチェーンを味方全員に付与可能。効果は3ターンかつ5回までですが、後の倍数ターン終了時に使用回数が回復するので、長期戦でも使用することが可能です。以降はニャクテリススティングとインサイツニードルプラス、追撃で火力を出しつつ、バットダンスの使用回数が回復したらバットダンスを再度使用といった感じでしょうな。玉と猛烈総継承でモラルダウン中で火ダメを軽減しつつ火力を出すことも可能です。今回7体目の SS スタイルとして登場のコーデリア。対象がランダムではありますがアビリティで複数の効果を自身とランダムな味方に付与できるサポーターとして登場ですな。回数制限があるものの同様のアビリティをスキルで味方に付与できるのも良き。追撃で火力も出せるので槍の戦力が欲しいなら確保したいところですかね。続きましてチェックしていきますのはアールブ。スタイルレベル50での補正値はこんな感じでございます。腕力が 123% プラス17とかなり高め、素早さが 101% と高めです。アールブのアビリティについて、バトル開始時、自身の OD 満タンスタート、OD 攻撃発動後、スピリットリーパーで確定追撃、ターン終了時に火ダメ霊だった場合、自身の BP4 回復と妖精の戦術1回を付与するバトルシスター。スピリットリーパーは威力残ランダム3回攻撃。攻撃するたび確率大で自身に回避1回1ターン付与のおまけ付き。妖精の戦術はターン開始時に1回上限で味方生存者全員に、HP 極小回復、全ステバフ大、攻撃強化第1ターン、
防御強化中1ターン付与の効果、余ダメ極大アップ、バトル開始時、自身にターン制限なしの有限投法5回と妖精剣士の構え5回を付与、さらに5の倍数ターン終了時、トリックナイトの使用回数を1回復する月夜の妖精、有限投法はターン開始時に自身に攻撃強化特大と回避1回を1ターン付与、妖精剣士の構えはターン終了時に自身の OD ゲージ満タンと BP3 回復の効果、余ダメ特大アップ、レジスト攻撃の非ダメ極大軽減かつ確率大で回避の体験の天秤4、開幕 OD 満タンスタート、余ダメは常時プラス 50%、レジスト攻撃に対して非ダメマイナス 40% かつ 37% で回避。ターン開始時に5回上限で自身に攻撃強化特大に回避1回。ターン終了時に5回上限で OD ゲージ満タンに BP3 回復。開幕から高頻度で OD 攻撃をぶっ破することが可能です。で、OD 攻撃時にはランダム3回攻撃のスピリットリーパーで確定追撃。37% の確率で自身に回避1回を付与することができます。ターン終了時に非ダメ霊の場合は自身の BP4 回復に妖精の戦術1回を自身に付与。次のターン開始時に味方全体極小回復、全捨てバフ、攻撃強化に防御強化でサポートもこなすことができます。R 部のスキルについて、BP1 で使える D 威力残単体攻撃の烈陽線。こちらは攻撃前。自身の腕力中アップのおまけ付き、BP5 で使える自身補助技のトリックナイト。こちらは使用回数1回まで、自身に回避1回1ターンと、ターン制限なしの有限投法5回と妖精剣士の構え5回を付与の効果。BP10 で使える威力残ランダム単体3回攻撃のスピリットリーパー。こちらは攻撃するたび確率大で自身に回避1回1ターン付与のおまけ付き。トリックナイトでスキルでも有限投法5回と妖精剣士の構え5回を付与可能。5の倍数ターン終了時に使用回数が回復するので長期戦にも対応できます。あとはスキルと追撃のスピリットリーパーでの回避付与と天秤での回避発動をお祈りしながら戦うといった感じですかね。S スタイルがイベントで入手可能ですが無理に継承する必要はなさそうです。今回初のプレイアブルキャラとして登場の R 部、スキルとアビリティで回避発動を祈り運ゲーからの OD ぶっぱで火力を出していくアタッカーとして登場ですな。火力だけでなく火ダメなしの次のターンにはサポーターとしても活躍できます。ただここ最近の高難度は全体攻撃の頻度も半端ないので、現登場での運用がメインのスタイルといった感じでしょうかね。最後にチェックしていきますのは雪だるま。スタイルレベル50での補正値はこんな感じでございます。体力が 108% プラス14、精神も 104% プラス14とかなり高め。他は知力が 80% ございます。熱霊耐性がプラス45とかなり高いですが、雷陽院耐性がマイナス10と低くなっております。雪だるまのアビリティについて、味方が攻撃を受けるとき、確率大で火ダメを軽減しつつ身代わりで攻撃を受け、自身が攻撃を受けたとき、味方生存者全員の腕力と精神を中アップさせる強肩の心得に、霊属性を含む攻撃の余ダメ極大アップ、バトル開始時、自身に熱属性ダメージ無効と霊属性ダメージ無効を永続付与、さらに OD ゲージ満タンスタートにターン終了時自身の OD ゲージ中アップの永久結晶のカゴ、火ダメ超極大軽減の鉄壁の守り7、開幕 OD 満タンスタート、ターン終了時に自身の OD ゲージ中アップ、霊属性を含む攻撃の余ダメはプラス 30%、火ダメは常時マイナス 50%、熱属性と霊属性を含む攻撃を完全無効化、他の味方への攻撃に対し 37% の確率でカバー発動、自身が攻撃を受けた時に味方生存者全員の腕力と精神を中アップ、タンク役としてだけでなくバッファーとしても活躍してくれます。雪だるまのスキルについて、BP1 で使える D 威力霊単体水術のキュアウォーター。こちらは自身の HP 小回復のおまけ付き、BP1 で使える C 威力だ単体攻撃の先導打ち。こちらは自身を4ターン挑発状態小2しガードアップ小3ターン付与のおまけ付き、BP10 で使える SS 威力だ霊単体ディレイ攻撃の氷塊パンプキン。
こちらは地震に防御強化大を2ターンと被弾時 BP1 回復を2ターン付与のおまけ付き、開幕に OD で氷塊パンプキンを使用、以降は OD 攻撃発動のタイミングに合わせて氷塊パンプキンを使用するといった感じですな。OD が使えないターンは先導打ちで地震に挑発とガードアップを付与、キュアウォーターで自己回復しながら戦うことも可能です。一応、生命の水プラス継承で単体ヒーラーになることもできます。今回3体目の SS スタイルとして登場の雪だるま、熱霊攻撃が主体の敵に対する鉄壁のタンク役として登場ですな。ただのタンク役としてだけでなく攻撃被弾で味方に腕力と精神バフをばらまくことができるので火力アップや術や状態異常対策でも貢献してくれます。というのがこちらのガチャで実装されたスタイルの私の感想でした。それではこちらのガチャ、引くべきか否か私の意見ですが、現登場に向けて戦力を補強したいのであればコーデリアとアールブ狙いでしょうが、現状戦力不足を感じていないのであればスルーでいいかと。雪だるまは特定の高難度では無双の活躍が期待できますので狙ってみるのはありかもですな。以上、ハッピーハロウィン2023、ロマンシングフェス、コーデリア編、新スタイルざっくり性能チェックのコーナーでございました。まああくまで私の個人的意見でございますので、適当に聞き流していただければこれ幸いでございます。それでは、また次の動画でお会いいたしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。では。